よし、今から両備ドアマン片付き S101 PV フラッシュ S101 PVH を取り付けしようかと思います。取り付けに必要な工具、プラスドライバー、セロハンテープ、定規、ハサミ、電動ドライバー。まずはじめにドアの開き方向を確認いたします。右開きか左開きか、そして開き方が決定しましたら型紙の設定を決めます。私の家の場合、右開き、そしてこちら型紙4を使用することになりました。さーて、今からつけていきますよ。